今回は大阪府交野市にある星田園地へ行ってきました。駐車場から5分ほど歩くと案内所やクライミングウォールがあり、そこを抜けて道沿いに登っていくと星野ブランコに到着します。吊り橋を渡ってからはもう一つの名物ハンバーガーストーンを見に行き、下山する前に展望台からの景色を楽しみました。トイレも多く歩きやすいハイキングコースになっています。おはようございます。今回はですね、大阪の交野市にやってきました。星野ブランコ今日は見に行きたいと思います。今日はちょっとショートコースですね、はい、ちょっと用事がありますので今日はショートコースの、ハイキングになります。では今日もよろしくお願いします。星田園地、火気使用禁止、ガスコンロもダメです。はい、では行きましょうか。駐車場9時からって書いてたのに開いてたな、うん、忙しい時ちょっと早めに開けてくれるのかな。どうだろう、よかったね。でも、ああ助かった、待たなあかんかな思って、うん、人がどんどん来てはるよ。そうやね、人が多いと思う。もう歩いて5分ぐらいね。管理事務所の方到着です。トイレもあります。じゃあ今日は最初のイベント、ちょっとここ登ります。いやいや、これ登れる、これこんなことで登れるのすごいよこれ、すごいなこれ、こんなあの本格的なみたいなの初めてよ。平成9年に開催された波早国体でも使われた高さ 16.5 メートルの国内でも有数のクライミングボールになっています。俺らもできるところあるよ、うん、俺赤で行こう。いや、あのちびっこコースって言おうと思ったんやけど。どれ行くんやん、どれ行くん、あ、こうか、あ、そうそうそう、こうか、あ、ちょっと、めっちゃむずいやん、これはい、頭も使うな。だってこっから足がさ、そうなんだ、出えへんやんな。おじさんがよじ登ってる。元気おじさん。リュックはね、今日重いんよ。意地になってない。おじさん楽しみすぎ。まあ、今日はこのくらいそこが全然皆さんね、ぜひお試しいただければと思います。はい、分岐の方来ました。右手に行くと、まあ、階段見えるんですけど、ちょっとハードで、左手が、まあ、階段なしなんで、距離はあるけど、まあ、緩やかに上がれると。僕らもちろん校舎一択で行きましょう。こんな格好してんのにな。はい、吊り橋、こちら下から見ることができます。めっちゃ高いな。高い。思ってたよりなんか大きな吊り橋やな。大きい。はい、到着です。おお、すごいな、すごい。星野ブランコ
はい、星野ブランコ到着しました。行きます。全長280メートル、高さ50メートルの巨大吊り橋で、日本でもトップクラスの吊り橋となります。先ほど紹介した平成9年の波早国体に合わせ、整備の一環として設けられました。吊り橋からは星田園地の公園一帯を望め、パノラマの空中散歩が楽しめます。特に秋の紅葉の季節にはたくさんの人が訪れる関西でも人気スポットになっています。あんまり揺れんな、大丈夫やな、うん、よかったわ。あ、でもなんか怖なってきた。この辺からな。うん、この辺がちょっと怖い。あ、気持ちいい。まだ人も少ないし気持ちいいな。これいっぱいになったらちょっとギュってなる。大変やけどね、うん、思ったよりここが狭かった。うん、吊り橋も揺れへんし、そんなに思っていた以上に。そうやね、よかったわ。ここ、いい風が吹くな。ああ、涼しい。さっき、そう、この道を歩いて、あの、奥にある道を歩いて、こうかな、うん、橋の方にやってきました。朝早かったおかげか、ほとんど人いてはらへんね。うん、そうだね。うん、なんかこれ YouTube 見た時ね、もうほんまぎゅうぎゅうだったよ、うん。なんかいっぱいのイメージだったけど。うん、でも今から絶対混むと思う。あ、混むと思うわ。天気やもん。朝早くはおすすめやね。うん、なんかレオさんとかきしんでるような気がするけど。いやいやいや、失礼な。きしんでるような。いやそっちそっちそっち。足元。やばいよ。はい、渡り切りました。あっという間だったな。思っていた以上に怖くなくてよかった、うん、気持ちよかったよ。気持ちよかった、今日はちょっと時間もあるんでね、はい、あのもう一回戻ってみたいなと思います。せっかくなんで右側通行ね。はい、右側通行お願いします。気持ちいい、うん、なあ、 あそこ何ある？あそこゴルフ場ちゃん。あ、ゴルフか。下見るとちょっと怖いな。うん、下真下見たら怖いな。斜め下ぐらいやったら大丈夫。ああ、上見て。そんなとこから撮れんの？はい、これ2回目渡ってますが、なんかやっぱ人増えてきたな。増えてきた。めっちゃ揺れるわ、やっぱり、うん、次はね、見えると思いますが、上からもこの橋見れますので、はい、次はそちらに行ってみましょう。はい、ごめん、2回渡りました。僕たちもすでに星野ブランコ、尾根筋の道を通ったんで、あと8分、400メートルぐらい頑張りましょう。
溺れてる。やまびこ広場到着です。ここもトイレあります。トイレある。はい、今僕たちやまびこ広場にいますが、奥にある道を上がっていくと展望台。うん、僕たちまずあのハンバーガー食べちゃう。また食べるとか言っちゃう。見に行きたいので。なんか好きすぎやな。こちらの方ね、ずっと進んでいくことになります。ほら、ハンバーガー、ちょっと思ってた以上に大きいな。大きい。なんかハンバーガーを食い盗もうとするネズミみたい。なんて。飛行機のおかげで助かった。聞こえへんかった。なんかいらんこと言った。またハンバーガー岩、うん、上ね、結構 広いよね。広いね。あのバンズもいい感じで。バンズ。バンズ、うん、めっちゃ広い。あのゴマがなんか探したけど、それはなかった。それはないわ。そしたらですね、一度やまびこ広場に登って次展望台の方に行きましょう。さよなら、ハンバーガーストーンさん。じゃあね、次は展望台の方にね、行ってみたいなと思います。人も増えてきました。展望デッキ到着です。いるかな。どんな感じでしょうかね。すごいな。思っていた以上に。こっちから見た方が好き。景色が良かった。ヤッホーポイントってことでね。これちょっと避けてみます。ヤッホー。また予想機の声や。帰りの道えらい急やな。もうこれ嫌や。登り方嫌や。はい、行き登ったところの道に戻ってきました。戻ってきたね。すごいすごい、あんなところに登ってあるよ。俺らの手前のところでフラフラしてた。すごいすごいすごい。はい、お疲れ様でした。すごい楽しかった。前はね、河野さん行った時に一緒に行きたかったなと思ってたこの星のブランコ、ようやく行けました。よかったね。天気も良かったし、人も少なかったし、ほんと良かった。まあ、一応京都時間がないんで、あのショートコースにしましたが、次回はまたあのトレーニング待ってますんで。ビールもしっかりお願いします。はい、ということですね。ちょっと夏も暑くなってきましたが、ちょっと暑さ対策にもちょっと気を配りながら登っていければと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。では皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。後ろで女の子が軽々と赤色のやつをやってる。おじさんできへんかったやつ。じゃあお昼いただきましょう。麻婆豆腐。じわっとくる旨辛さ、コクやスパイスの深さをしっかり感じることができました。お店の情報は概要欄に貼っておくのでご参考ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。